皆さんこんにちは、青木美佐子です。今日は久しぶりの企画なんですけれども、バッグの中身をやっていきたいと思います。はい、ということでクリスマスもね、もう来月っていう感じで近くなってきて、街中でもイルミネーションとかクリスマスツリーとか見る機会多くなったんですけど、そういう時は私はやっぱり赤とかね、チェックとか、そういうクリスマス系の柄をね着たくなるということで、今回はちょっとクリスマスにちなんだ、最近ね発売されたエミリーテンプルキュートさんのこのプレゼントボックスっぽいバッグを先日ね購入させていただいたんですけど、それとあと私のメロバーさんのご予約受付中のお洋服、そしてこちらもご予約受付中のリボンいっぱいカチューシャを合わせて、ちょっとね黒いワンピースなんですけど、真っ赤にしちゃうとやっぱバッグとか小物が目立たなくなっちゃうので、私最近はやっぱり赤いバッグを持つときはちょっと違う色で小物合わせしようっていうのにハマっていて、この赤いバッグを持ちたいので、赤いカチューシャと赤い靴を履いてお出かけをしようということで、今回はこちらのバッグの中身をご紹介していきたいと思いまーす。はい、ということでね、美佐子ちゃんこのバッグちっちゃくないって思われた方いると思うんですけど、私すごく荷物が多いのでって思うじゃないですか。でもこれでね実は出かけられるんですよ。一応ねいろいろと小さいバッグの時の中バッグの噛んでしまいましたけれども興奮して噛んでしまいましたけれども、ちっちゃいバッグの時でも私が必要なものが全部入るようなバッグの中身を考案したので、よかったら見ていただきたいと思います。それではレッツゴー。はい、ということでこのね黒いワンピース、シャイニードットワンピースもすごい可愛いんですけど、実はね赤にちなんでこのキューポットさんでね買ったねこちらのネックレスもしてまーす。めっちゃ可愛い。ちょっとやっぱり赤にポイントを着たかったので、まあこれイチゴなんですけど、ここにも赤を入れ、頭赤で、もちろんね、バッグも赤、そして靴も赤にすると、なんかさりげないクリスマスコーデになっていいかなと思います。で、こちらのバッグなんですけど、こう360度どこから見ても可愛い。昔出てたやつはもう少し多分大きかったかなとは思うんですけど、っていう感じのバッグになります。それでは行きまーす。じゃーん。で、こちらね、ツーウェイバッグで、こういう風にね、バッグとして持つこともできるし、肩からかけたりとか、斜め掛け。私結構最近地方にね、それこそエミリーテンプルキュートさんとかのイベントで地方にね行くことが多いんですけど、そういう時はこう斜め掛けにしてサブバッグを持ったりとか、メゾンドフルールのバッグを持ったりとかすることが多いので、ツーウェイだといいですよね。あとこの辺取り外しがね簡単にこうできるので、こうやってすごい、このね金具もゴールドでめちゃくちゃ可愛いんですけど、この部分を取り外して、まあこうちょっとねパーティーとかにもねクリスマスシーズンいいかなと思うんですけど、そういう風にさりげなく持っていただいても可愛いかなと思います。それでは開けていきます。じゃーん、どーん。中がねドットになってるんですよ。それもめちゃくちゃ可愛いんですけど、中何がもうパンパンです。ぎっしり。これ以上入らないぐらい荷物が多いので入っております。まずはですね、でもね、すごい入るの。大容量なんですよ。じゃーん、こちら、傘です。めっちゃちっちゃい傘を最近見つけたんですよ。本当に鉛筆サイズっていうくらい、めっちゃ大軽量の、まあ多分台風とかでは、飛ばされちゃうと思うような傘なんですけど、ちょっとね今日は夕方から雨かもしれないっていう時に持っていくといい傘です。色がピンクなんです。めっちゃ可愛いと思って買いました。もう軽さとこういうちっちゃいバッグにも入るっていう目的のためだけなので、無地でそんなに可愛くないんですけど、ピンクなのでね、まあいいかなと思って買いました。飲み物は大事ということで、
これを持っていきます。ほうじ茶、あやたかのほうじ茶。最近あのペットボトル系もあったかいやつが多くなってきて、まあ、そんなに寒くはないんだけど、なんか私は結構ほうじ茶系を買っちゃいます。ペットボトルも入るんですよ。これは 300ml 280ml なんですけど、ペットボトルも入りますよ、この中。はい、続いてはじゃーん、これはあの島村の、はい、こちらは島村のコラボで作ったピンになります。ちょっとあの撮影とかで髪の毛変えたいとか、そういう時とかに、私は割ともう一個あのアクセサリーを持っていくことが多いので、これはすごく持ち運びも便利だし、それこそね、こういうところとかにこうちょっとつけてもね、チャームっぽくなって可愛いので、割と今日は赤コーデにしようっていう時はこの持ち歩いてます。2つ。はい、続いてはコロナになってから絶対必要なこのアルコールの消毒ケットサイズ、これは必ず持ち歩いてます。これね、100均のセリアかなで、あの爆買いというか大量に買って置いてあります。続いてはじゃーん、これはね、これ六本木でやってたヘンテコアリス店っていうのかなのところで買ったアリスのね、巾着なんですけど、こういうねバッグ、まああの物が大量に入るようなバッグじゃないものは巾着がめちゃくちゃおすすめなんですよ。あんまりこうフリフリがいっぱいついてるようなポーチとかだとどうしても入らなくなっちゃうので、こういう巾着にまとめるとね、ポーチとかも巾着にしてもいいかなっていうくらいおすすめなんですけど、このね中にはモバイルバッテリー系が入ってます。これ変わらず、これ私は YouTube 編集とかもスマホでやるので必ずモバイルバッテリーを2個と、あと AirPods、 ちょっとね AirPods のケースもね、バッグがちっちゃいのでケースなしにしております。たまにつけたりね、結構大きめのケースつけたりするんですけど、今日はこんな感じのシンプルな感じでモバイル系は持ち歩いてます。はい、続いてはこれも必需品のマスクになります。私はこの B スタイルのドーリーピンク、優しいピンクのマスクが好き で結構小顔効果に、ね、なるので、これおすすめ。あと肌にもね優しくて、私結構鼻のこの上のところが当たっちゃって、ここだけこうかさぶたっていうか、なんか肌荒れしちゃうことがあったんですけど、これは結構ねあのやっぱりいいやつっていうか、すごく柔らかいのでおすすめです。続いては手帳です。最近新しくしたスヌーピーの手帳になります。かわいい、こんな感じです。あとはハンカチですね。ハンカチもちょっとちっちゃめっていうか、ちっちゃすぎって感じなんですけど、これねレースがキティちゃんになってるハンカチ、めっちゃちっちゃいんだけど、まあちょっとねバッグを優先させたいのでハンカチは小さめで持っていきます。じゃーん、これはねよく出てくると思うんですけど、こういうちっちゃいバッグの時もやっぱエコバッグはね必ずコンビニでなんか買ったりとか、お洋服買ったり小物買ったりもするので必要だなって思って、これはねピンクハウスのノベルティでもらったやつかな、結構ね大きいの、これを入れてます。でもね大きいんだけど小さくもなるし、しかも今回、まあ、赤コーデにしてるじゃないですか、バッグとかこう頭物とかを赤にしてるから、一応セットでねこう持っても合うようにちゃんとコーディネートしてます。赤ピンクと赤の組み合わせ、いちごなのでこう持っても可愛いですよね。はい、続いていきます。続いてはお財布。お財布も本当にちっちゃいやつにしてます。普段はグッチを使ってるんですけど、こういうちっちゃいバッグの時はちょっとお財布も変えてミュウミュウのお財布にしております。続いてポーチが入ってます。こちらは柔らかい素材の方がそのバッグの形状に馴染むというかっていう感じなので、しっかりレースよりも柔らかレースっていう感じのものを使ってます。で、今回はそんなにね持ち歩かずに、本当ファンデーションとリップとチークみたいな感じでちっちゃめのポーチにしてます。でもねポーチもしっかり入るのですごいいいですよね、重宝するバッグになっております。
で、スマホはね、最近はこう肩からかけるやつでかけてるっていう感じで、あとはスマホを持ち歩いています。はい、という感じのこちらバッグの中身紹介だったんですけど、いかがだったでしょうか。今ね、エミリーテンプルキュートさんでこちら発売中のバッグなんですけど、こちら赤とね、茶色があります。両方ともほんとクリスマスにもぴったりですし、それこそクリスマスのプレゼントとかにもぴったりなので、ぜひぜひ参考にしていただければと思います。そしてなんとこちらフレジエ、こちらね、もう販売しているフレジエ青山店さんで11月の26日イベントがあります。みさこの来店イベント、ぜひぜひお越しください。そして11月、今週ですね、もう名古屋にも行きまーす。ぜひ遊びに来てください。ということで、みさこの小さいバッグの時の中身紹介でした。それではバイバーイ。